あー遅刻遅刻遅刻しちゃう、早く早く瓦礫の下敷きになっている人間を助けなければ。うわー、どこだ、いた、あそこか。うわー、大丈夫か、大丈夫か、そこの君。あー今日も人を助けてしまったな。あーおいす、どうも、オラです。今回はですね、アンティフィティデッドという、こちらのゲームを遊んでいこうと思います。こちらのゲームね、まだ製品はね、発売されてないんですけど、体験版が先日、配信されて、早速ね、遊んでみます。このゲーム、スーパーヒーローになれます。さっきもね、冒頭にちょっとあったけどね、あんな感じにね、日常的にね、人を助けてますね。困った人がいたら、助けてあげて、ギャングがいれば、ぶちのめしてって感じでやっていきます。まあこんな感じにね、オープンワールドのマップがあるんですけど、まあまだね、開発段階なんで、マップ自体はそこまでね、多くないです。ざっと見て、こんな感じ。まあなんだろうね、ワンブロックだね。ワンブロックの島でいろんなことができるって感じ。多分後々はね、開発が進めばもっとマップが大きくなったりするのかなと思ってます。よし、とりあえず、今3軒のね、なんか問題が起こってみたので、早速、助けに行こうか。大丈夫か、みんな。私が来たからにはもう大丈夫だ。うわぁ、どうした、何があった、なんだこれは、火事か。うわぁ。いやぁ、今日も、人々を助けてしまったなぁ。うりゃ、うわぁ、また、人々を助けてしまったな。うわぁ、あそこも火事か。この街は火事しか起きんな。なんだこれ。うおぉ、大丈夫か。よーし、これで火事は収まったみたいな。まだあそこになんかあるな。なんだろう。どうした、大丈夫か。私は来たからにはもう大丈夫だ。うわぁ、どうした、何があった。これは、これは、なんだこれは。さっきギャングって来てきたけど、これ全然ギャングではないな。あ、撃ってくる、こいつ撃ってくるぞ。お前撃ってくるのか、やるな。だからこの私の鋼の肉体にはな、そんなものは一切効かぬわ。うわぁ、うれ。楽しい。どうした、何があった、またギャングか。じゃあ最近見抜けたこの新しい技を使ってやろう。スローモーションモード、ヒュン、弾が止まって見えるぜ、ヒュン、いた、いた、お前、痛いわ、それ。やろう。よし。おー、ぷわー、またお前らか、やったー、たわいもねえぜ。よし、次だ、ここか。うわー、こんにちは。大丈夫ですか、大丈夫ですか。うわーさあ、このゲームですね、いろんなこと、こんな感じにね、人々を助けたりできるんですけど、他にもね、なんかね、いろいろ街の中に施設があるっぽいんですよね。まあ、それを探しながらちょっと散歩しますかね。おーだー。楽しい。これ実はですね、水にもね、水の上にもね、浮けます、こんな感じに。スーパーサイヤ人かよ。楽しいよ。楽しいな。なんか前かな、なんか街にね、ミニゲームっぽいのもあるっぽいんですよね、聞いた話では。それを探しながらちょっと見てみようかな。あ、自販機がある、これ買えるかな。なんか、あ、何も出ねえわ、買えないですね。なんかあれだね、このゲームも何ていうの、日常生活みたいな、そういうのもな、あったら楽しいよね。スーパーヒーローだけど普段は一般人みたいな感じの設定とかあったら面白いけどね。普段生活してて、熱いうっかりなんかアルミ缶じゃないわ、スチール缶を手で握りつぶしちゃったりみたいな。あって面白いよね、そういうの、ストーリーとかで。あるのかな、後々追加されるのかな。よいしょ。どうした、大丈夫か。またお前あれか、ガラテキの下敷きか、大丈夫か。うわ、またお姉さんが下敷きになってるね。ウィフィットお姉さんが。何その動き。
面白いな。ふっ、爆発事故なんそれは。ちょっと見てみよう。爆発事故だぞ。どこで起きてる。これ瓦礫だな。瓦礫はまあとりあえずいいわ。とりあえず瓦礫はいいわ。なんだ、あーこれあれか、火災か。普通の普通の火災を爆発事故って言ってんのか。なるほどね。大丈夫ですか。あーこれも火災っぽいね。まあ火災はとりあえずいいや。確かね、ジムがあるんですね、どっかに。ジムに行きたいな。どこだっけ。あったー、ジムだ。ここだ、ここだ。よーし、邪魔するぜ。さあ、筋トレするかな。うわーっと、うらー、よいしょー、うれ、うら、うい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 うわー。やっぱトレーニングは、このサンドバッグをギタギタにするのが気持ちいいんだよな。よし、トランポリンするか。ドーン。ヒュッ。面白い。やべえな。他の筋トレできんのかな。あ、他は無理っぽいね。できないっぽいわ。なるほどね。よし、じゃあ、今回はね、この辺で一旦終わりにしますかね。さあ、今回はこの、アンティフィディテッドというね、スーパーヒーローになりきれちゃうゲームを遊んでいきました。またね、これ製品版が発売されたら、もうぜひね、買って、もう遊びのまくりたいと思います。じゃあ、今日はこの辺で終わりにします。また次回お会いしましょう。バイチャー。